直政殿。お前の赤備えの話だが、いいことばかりではないだろう。当然です。特に困るのも野州、目立つことが裏目になります。おそらく敵の的になるだろうな。それどころか策自体が失敗する可能性も高い。ですからその場合はおとりとなります。目立つ我らが敵の目を集め、別動隊が奇襲を仕掛ければいい。バカだ。それではお前の身はどうなる。いくら傷ついても苦しくてもいいんです。それが勝利への最善手であれば。一人では行かせんぞ。は？直政殿、もしそのような野衆が決行される時は、俺も一緒におとり部隊に加わろう。井の赤鬼と金馬町の部隊だ。武勇でも派手さでも誰にも負けん。敵の目は全てこちらに引きつけられるだろう。何なんですかその作戦は。ですがお気持ちは受け取っておきます。